我が輩はこれからバックガードを取っていく。寝てろよ、ポッタ。強ければ生き、弱ければ死ぬ。これが事前の摂理だ。ハデューク。もうトレーナー？もうトレーナーだ。うれ、うれ。このオリパーはやはり強いことになっている。ふぅ、ワルだな。ゆうきと、ワルになった。小さいカミちゃんです。車の中からこんにちは。こんにちは。今回なんですけども、はい、ガードラッシュさん、俺たちあんまりやらないやつ今回購入してきました。やっぱりよ、強ければ生き、弱ければ死ぬ。これが自然の摂理だ。なんて、ゆうく、いや、ゆうくじゃねえわ。死神じゃねえんだよ。カイジかなって思っちゃった。俳優さんは同じだからよ。似てんだよな。似てる。たまに顔も似てるって言われる時あんだよ。言われる。どうなってんだよ。若干ビートたけし入ってんだよね。ネロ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 。スルーシャン、そうミックスされてんだ。ネロネロ。1万円を6口買ってきました。おお。当たりのラインナップこんな感じになっています。我が輩はこのオリパ中毒の中で生きておるので、簡単に1万円を6口も買ってしまった。負けたら相当痛いことになる。1万円のね、外れラインナップ見てもらえば分かると思うんだけど、5、6千のも確かにあるよ。でもラッシュさんといえば基本外れのラインナップちょっと強く見せがちだよね。そうだね。そりゃそうだよね。まあそりゃそうだよね。でも入ってないわけじゃないからね。そりゃ嘘じゃないもんね。そう、まあ、そんな感じで今回はラッシュさんの1万円オリパ6口やっていきたいと思います。はい、じゃあやっていこう。わっち、ダブルナ。俺のまず一口目は行きます。えよ。あ、もうトレーナー、もうトレーナーだ。うれ、おい。でも待て、負けてるよ。今3900円とかで売ってるよ。おいじゃないんだよ、それ1万円だからな。おいじゃないんだよ。もう仲間たちっていうだけでうちらアドだと思っちゃってるから。ちょっと待って、俺強いから笑わせないで、笑わせないで。おいじゃないんだよ。おいじゃないの、外れてんのよそれ。いやいや、あの2,3000円のオリパを剥きすぎて。確かに確かに。1万円だからね。今日2,3000円だから。そうだった、外れてた、外れてた。そうじゃないんだよ。そうだわ。全然外れなの。そうだわ。ゴリッゴリ負けてんのよ。リアクション芸人みたいになっちゃって。ういじゃないのよ。我が輩はこれからバックガードを取っていく。見てろよ、ポッター。ポッターじゃないよ。ポッターじゃない。メガネ光ってないから。ポッターじゃない。かわいいね。行くぞ、我が輩が。いきます。せーの、ドン。おお！マジ？おい！2枠あった。2枠あったこれ。強い。はい、勝った。出てきた。我が輩のこのオリパはやはり強いことになっている。もうこれでまだ終わってないな。上の方はもう当たったので、もう心配いらないお前ら。あの、分かったわもう。俺もうこれ分かったよ。なんで急にスノコになってんだ。分かったよ。 そんなに悪くないよ。1万ぐらい、1万ぐらいだよね。いや、1万5000ぐらいする。嘘でしょ。する。行って帰ってこいじゃないの。1万5000ぐらいする。あの、特価で9000円だった。いや、待って、当たりの枠にあったかもしれない、もしかしたら。すごい、いいね。え、これ安いよね。めっちゃ好き。我が輩はもう3パック剥いたので、次は春菜にチェンジする。はい。パパ、ちょこいね。我が輩の力を見たか。弱ければ死ぬ。どういうえ、ノーマル、何これ。嫌な予感する。これがレアだったらこっちが当たりなんだね。なるほど、まあそういうことになるよね。でもあの枠ってもしかして、ほらほらこれなんだよな。これケディミ、これよ。これ1万円アルパだよ。これよ。いや、でもまあほら、トータルさ、今勝ってるからさ、まあまあまあ、ゆっくり向いてって感じな。そう、ほら、あのいつもそうじゃん。ラッシュさんの場合、勝てば許すっていうスタンスでしょ。あ、まあまあ、確かに確かに確かに。エネルギーの SR が出てこようが、確かに勝てば許すっていうスタンスだから。2口目どうぞ。ん？ V だ。V だ。いや、デジギガスだ。あれ、じゃあデジドラゴだ。あ、スイ君だ。え、スイ君？いや、スイ君？
くん外れのとこにあったけど、あ、いや、一番下枠だ、テールナー枠だ、多分そうだと思う。すごくない、思いっきり半分になってるのにわーとか言うからね。1万円で信用買わんもんな。うちら仲間たちしか見えてなかった。3枚買えるもんな。きち。じゃあ最後だよ、1万円やっぱ最後。待って、なんかいる、なんかいる。 UR の輝きがある。あー、これはレアだよ。ミュウツーだ。え、UR？ ミュウツーの UR？ なんだろう、あの2000円ぐらいのやつ。いくよ、せーの。あ、コライドン。え、コライドン、負けだよ、負けだよ。コライドン、2000円くらいかな。2000円くらい。マジか。まあでもほら、とりあえずギリギリ耐えてんじゃない。ギリギリか。春菜さんの方がタダで手に入ったぐらいな感じ。あ、なるほどね。そしたらほら、ルギアデッキに入れられんじゃん。もう入っとんの、4枚4枚入っとんのよ。イカチー、もういらんのよ、ルギア。今回はこちらのカードラスさんの1万円オリパやっていきました。はい、みんなオリパなんかやるんじゃねえぞ。俺はオリパなんか推奨してねえからな。やっぱり健全にシングル買おう。うん、ね。あ、そうだよな、デューク、シングル買うよな、普通な。帰ってこない。帰ってこない。そんな感じで今回は終わりたいと思います。この動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。年内1万人目指してそちらの方もよろしくお願いします。今年は金曜日ライブ配信してるので、ぜひ遊びに来てください。それじゃあまた。今回は2万円、5千円ダンサーさんも、3万円キロに行きました。信号見た、見て、どうやったー。出しな、てめえのキラークイーンを。